ベルジンの藤原です。本日もオンラインストアにアップする商品をご紹介いたします。ここにはオンラインストアのみになっております。ご了承ください。お値段、程度などのお問い合わせはベルベルジンウェブストアの方にお願いします。これから紹介する商品が、10月の16日、夜の21時にアップされる商品になります。詳しくは下の概要欄の方に貼っておりますので、そちらの方チェックしてみてください。はい、それでは、T シャツです。はい、こちらアンビルボディの M サイズ、デッドストックの、まあ、T シャツになります。この間はねちょっと、僕が、紹介させてもらいましたが、こちらスラムダンクですね。赤木キャプテン、まあ、僕の世代なんですけど、まあゴリっていうね、まあ、キャプテンです。まあ、この背中にねこのインパクトある、ラバープリントなんですけど、はい、前にはこちら、はい、井上さんですね、こちらのスタンプも押されてます。 M サイズアンビルボディなんですけどね、自分が今のデッドストックでジャストサイズです。まあ、少し縮むこと考えたらですね、まあ M サイズ、まあ着れる方もね多いと思います。背中のこのインパクト、はい、これがねやっぱり赤木ゴリキャプテンらしいこうインパクトあるプリントだと思います。はい、こちら、25,800 円に消費税です。はい、続いてチャンピオンボディですね。こちらトリコのスモールサイズです。はい、ただブラックですね。はい、しかもレイダース、こちらも状態がですねほとんど、ほぼデッドの状態です。はい、バックプリントが無地の、まあ、袖ボーダーですね。はい、まあ、スモールサイズちょっとね、小さめですが、細い男性もしくは、まあ、黒ボディね女性が着るのもありだと思います。はい、こちら7800円に消費税です。はい、続いてムービーですね。はい、ヘインズのラージサイズ、はい、こちらまあディズニーシリーズです。はい、ピクサーのファインダーファインディングメモ、もうね、プリントがねすごいシンプルなんです。この胸のみですね。はい、ラージサイズなので僕はちょうどいいサイズ感です。白の、はい、バッグも無地で、もうね、はい、ちょっと逆にシンプルで逆に可愛いんじゃないでしょうか。はい、こちら19,800円に消費税です。はい、続いてこちらがアンビルボディの XL ボディですね。はい、こちらもねもうワンウォッシュ、はい、まあ、水通ってないんじゃないですかね。ワンウォッシュかもうデッドストックといいます状態です。まあダリですね、もうこのプリントといいますか、この、前のねこの柄といいますか、これがもうなかなか可愛いと思います。こちらにもちゃんとダリのあれが入ってますね。はい、バックプリントはない無地のタイプです。まあ、プリントが非常に可愛いのでね、ちょっとね何かあのサーマルかなんかと重ね着してきてもらっても、可愛いんじゃないでしょうか。はい、XL なのでゆったり着れます。はい、こちら29,800円に消費税です。はい、続いてこちらもね、あの遊歩道店の方でですね紹介してましたが、こちらはい、アーテックスボディのラージサイズですね。はい、100% コットン、はい、グレーの霜降りなんですけれども、はい、もうイエールです。そして、こちら、チャーリーかな、あのこの、まあ、いわゆるちょっとね黒人テイストといいますか、はい、このプリントは相当珍しいと思います。はい、そして後ろはね無地になりますが、はい、アーテックスのラージサイズ、僕がちょうどよく着れるサイズ感です。もうプリントとしてはね相当レアだと思いますね。はい、この辺逆にお好きな方ぜひ、こちら79,800円に消費税です。はい、続いて、はい、こちらキューバシャツですね。半袖の38というサイズ感です。こちらね、洗いが通ってません。まあ一応デッドの状態です。M サイズちょっと僕はね小さいんですけれども、はい、まあ、ベージュのねこの色合い、まあ、ちょっと黄色っぽくも見えますし、まあ、こういったね薄いデニムとも相性いいと思います。はい、僕もね長袖のね白シャツキューバシャツ好きで、ね、持ってるんですけれども、やっぱねデザイン可愛いですね。はい、こちらが6,800円に消費税です。はい、続いては LL ビーンですね。こちらオックスフォードのボタンダウンシャツ、はい、着たいですね。こちら16ハーフの32、はい、もうデッドストックなのでね言うことないです。袖が32って少しね短めなので、はい、結構ね今っぽくダボっと着て着られるサイズ感かなと思います。
はい、この水色のソードも定番ですので、まあ僕もね何枚かブルックスとか持ってますが、これもまたデニムと相性いいですね。はい、デッドストックでこちら12,800円に消費税です。はい、続いてジャージいきます。ナイキのオレンジタグ、はい、よいしょ。はい、こちらボディが XL になりますね。はい、まああのベージュのこのスウェット生地のジャージタイプです。エンジとのツートンなんですけども、 XL なのでダボッと着られるいいサイズ感です。状態的にもね、あの綺麗だと思います。はい、こちらですね、9,800円に消費税です。はい、続いてチャンピオンのスウェット、こちら刺繍の90年代ダブルエクストララージですね。はい、こちらが、まあ胸刺繍のタイプの前V タイプ、一瞬ね黒かと思ったんですけれども、この濃いグリーンですね。はい、ダブル XL かなりゆったりめで着れるサイズ感です。はい、後ろはもう無地で状態もねいいですね。はい、こちら6,800円に消費税です。はい、続いてリバースウェーブいきます。こちら刺繍のエクストララージですね。はい、グレーボディで、こちら前がですねこういったちょっとまあワッペンといいますか、ナイロンをこうステッチで合わせてるプリントになります。はい、XL ちょっとゆったりめなんですけれども、あの少しねあの雰囲気系です。首元にね少しダメージはあるんですけれども、この辺ですね、はい、ちょっとダメージありますが、まあダボッとね着て、逆にラバープリントとかね染み込みありますけど、あえてこのなんですか、ナイロンのねこういった自体というのもまあ可愛いんじゃないでしょうか。はい、こちら9,800円に消費税です。はい、続いてフルスナップですね、ブラック刺繍の、ミディアムサイズ90年代。はい、フルスナップはねちょっとね作りが大きめです。これで僕合わせてもですねラージサイズぐらいある感覚です。あ、普段ねだからリバースラージ着てる方、あの結構フルスナップだったら普通にね着られると思います。はい、後ろがですね少しここに白い、まあ、ペンキなのか少しついてるぐらいですけど、ほとんどねまあ問題ないと思います。少し色がねフェードしてる雰囲気もいいと思いますし、逆にね、細い男性もしくは女性がダボッと着れるサイズ感です。はい、ブラックでこちら29,800円に消費税です。はい、続いて刺繍のエクストララージ90年代のネイビーボディのミシガン、はい、これももうね定番のミシガンですが、いい感じの黄色がひび割れプリントですね。はい、全体的に少し色もフェードしています。 XL ダボッと着れるいいサイズ感ですね。雰囲気もいいです。はい、こちら15,800円に消費税です。はい、続いてはいいですね、トリコのエクストララージ、はい、80年代、赤ボディです。そしてこのねプリントがいいですね、この3段、はい、このねラバープリントなんですけども、これもね、実際状態はいいです。これから着込んでいくといい感じにねひび割れてくるプリントだと思います。 XL、はい、自分がダボッと着れるサイズ感ですね。赤もね、まあ僕ちょっと赤推しなんですけれども、はい、ぜひチャレンジしてほしいです。こちら12,800円に消費税です。はい、続いて刺繍のエクストララージ、はい、90年代、こちらはイエローですね。イエローでネイビーのラバープリント2段、ちょっとね下の方に白いちょっとブリーチっぽいですね、ポツポツという風なあの跡はありますが、こちらもボディの状態は非常にいいです。はい、ちょっとダボっと切れますし、このねイエローもやっぱ定番ですけれども、意外と数少ないです。はい、後ろ、あ、この袖の部分にもね少しブリーチはありますけれども、これも雰囲気と思っていただければ。はい、こちらも12,800円に消費税です。そしてリバースの単色タグ、はい、青単色エクストララージです。はい、これもねいい感じの雰囲気ですね。このパーカーがちょっとこうクラッシュしております。そしてラウンドのちょっと細地ですね、ひび割れラバーの2段、そして下の方もちょっとこれフェードした、まあ、雰囲気系のネイビーです。はい、こうね、まあデニムももちろんいいですし、ちょっとこうね色あせたあのジーンズなんかと合わせてもらってもいいですし、このネイビーのこの焼け感、逆に僕は OK だと思います。はい、ファッション的にもいいですよね。単色でこちら29,800円に消費税です。
続いてセーターいきます。ラルフローレン、こちらが XL ボディです。 100% いいですね。カシミヤです。カシミヤ、これもめちゃめちゃ着やすいですし、柔らかくて、まあ、僕もカシミヤ大好きなんですけれども、はい、イエロー、まあ、これもまたね、デニムとも相性いいあのセーターですね。これいいですね、はい、安い。こちら7800円に消費税です。はい、続いてスヌーピーです。はい、サイズがラージサイズ、こちらが、スヌーピーはシンプルに前に、これゴルフですかね、はい、ゴルフのスヌーピー、もうキャップかぶってるのかわいいですね。ラージサイズ、僕が多分ちょうどジャストサイズぐらいで着れるサイズ感です。このちょっとね、白に緑というね、プリンターとこのボーダーも可愛いですし、状態も非常にいいです。はい、こちら9800円に消費税です。はい、続いてこちら V ネックのねセーターです。ちょっとこうチェックのねあのセーターなんですが、サイズがラージサイズ、自分が多分ジャストサイズぐらいですね。まあ、今ねモヘアもすごい人気ありますし、まあ、この辺の、まあ、柄のねこうチェック非常に可愛いんじゃないでしょうか。プリントもサイズもねいいですね。ちょっとホワーンとした形も、まあ、あえて V ネックもねありだと思います。よいしょ、こちら6800円に消費税です。はい、続いてペンドルトンですね。はい、こちらラージサイズ、これも状態いいですね。うちはまああの夏からねずっとこういったニット系は貯めております、アメリカで。そしてあのクリーニング出したりとかね、状態いいのしか買わないようにしております。はい、こちらラージサイズ、僕がちょうどよく着れるサイズ感です。柄もいいですね。はい、こちらで7800円に消費税です。はい、続いてジャケットいきます。はい、こちらノースフェイスですね。90年代のノースフェイスで、サイズがメンズのラージサイズです。はい、もうオールブラックのナイロンジャケット、ちょっとねこの下の部分あのゴムの部分が少しここだけ切れております。はい、ただねあと全体的な状態はいいと思います。まあオールブラック、まあ、ラージサイズちょっとね自分はゆったり着れるサイズ感です。まあ見た目もねかっこいいですね。このオールブラックはこのフード付きで、いやシンプルで非常にいいと思います。はい、こちら12800円に消費税です。はい、続いてデナリです。こちらエクストララージですね。はい、通常ね普通フリースなんですけれども、ちょっとこう素材が違った形で裏地が、はい、フリースになっております。だからちょっと格子が入っているような感じですね、このブルーとブラック。はい、サイズがすみません、サイズがエクストララージですね。はい、ちょっとゆったりになります。僕はねこのデナリ着るのは M サイズです。まあ、今っぽくねちょっとダボっと着るにはいいと思います。この配色といい、この素材珍しいんじゃないでしょうか。はい、こちら9800円に消費税です。はい、続いてはノースのダウンですね。もうこのオールブラック、はい、もうここのねボディの状態非常にいいんです。はい、ただねちょっとサイズとはなんですが、このジッパー開けたところのですね、この中少しこう噛んでしまったんでしょうね、ここ少しだけこうダメージがあります。内側なのでそんな目立たないんですけれどもね、まあ修理も可能な範囲だと思います。はい、そしてサイズがメンズのラージサイズ、はい、自分が着てねちょっとゆったり着れるサイズ感です。はい、ダボッと、まあ僕がダボッと着れる感じですね。はい、こちらで19800円に消費税です。はい、パタゴニアです。こちらがですね、クラシックレトロカーディガンですね。サイズミディアムサイズ、はい、まあもうこの定番の、ベージュです。はい、パッチポケタイプで、ちょっとここにねあのペンキが飛んでたりするんですけども、はい、M サイズ、僕が着るとちょうどジャストですね。僕が普段着るフリースは M サイズです。ちょっとゆったり着るならねラージなんですけど、はい、ちょっと背中にね少しちょっと汚れがついてますが、まあ、もしあれだったらねここハサミでちょちょって整えてもいいかもしれません。はい、でもまだまだ着れる状態ですね。よいしょ、こちらで29800円に消費税です。
はい、続いていいですね、リーバイスのコーデュロイ。はい、もうね、この茶色ブラウンです。あのね、状態が見てください。ちょっと艶が光ってるの分かりますかね。バッキバキの状態。そして前はねフルスナップのバージョンです。何がいいかというと、サイズが44、70年代ですね、このタグ。はい、44、僕がちょうどいいサイズなんです。実はまあまあ42ぐらいが僕ジャストなんですけど、44で着るとね、こういったスウェットの上からも着れますし、はい、もう後ろもこれピンピンの状態ですね。はい、大人っぽく着れるんじゃないでしょうか。こちら15,800円に消費税です。はい、続いて久しぶりですね、70年代のリーバイスのスウェードジャケット。はい、こちらが白の、ビッグインになります。ちょっとねテイスト的に少しこの襟が長かったりするんですけど、このスウェード、リーバイスのスウェードというとあのブラウンをイメージするんですけど、こちらねちょっとこう、薄いベージュといいますか、はい、色目が、サイズがねおそらく38ぐらいです。自分がちょうどいいジャストサイズです。この辺のねちょっとこうコートっぽく着れるスウェードもねいいんじゃないでしょうか。ちょっとねこのベルトは欠損しております。はい、形もいいですね。はい、こちらビックリのスウェードで29,800円に消費税です。はい、続いてリーバイスのブラックデニムボア。またこうね黒は人気になってきましたよね。はい、こちらタグがラージサイズ。はい、このボディでラージ、少しね、まあ、縮みは出てますが、ちょっとラージ結構僕だと小さめですかね、ジャストサイズになっちゃいます。はい、まあ黒もまだしっかり残ってますしね、ちょっとこの後ろに少しだけ汚れがありますが、はい、中もね裏ボアも綺麗ですね、めちゃめちゃ。はい、ちょっと着丈もね短めなので、まあ、横幅はしっかりありますけど、はい、まあ女性が着ても可愛いかと思います。はい、こちら15,800円に消費税です。はい、続いてジャケットです。ミリタリー、ウェップですね。はい、年代的にはねそんなに古くないんですけれども、サイズ40。はい、そしてまあこうプリントがねもう消えてしまってます。はい、40なので、まあ、しかもねこのね色合いがいいですね。40、僕はねジャストサイズだと思います。はい、あとの状態的にもはい問題ないかと思います。このリブとのねこのリブのブラウンもまた雰囲気いいですね。はい、こちら15,800円に消費税です。はい、US、まあ、MC かレベル7ですね、ハッピースーツ。はい、こちらミディアムショート、あーショートいいですね。はい、ちょっとね背中にちょこっとつまみの跡があります。まあここだけですね。はい、まあこれね一着持ってると、今年まあ冬はもう間違いなく過ごせます。しかもねショート丈っていうのがねいいですね。はい、形もね非常にいいです、ハッピースーツ。はい、こちら19,800円に消費税です。はい、続いてデニムのカバウロ一着、ブルージムですかね。はい、ボタンがこの金の、ボタンを使ってます。はい、もうマッコンのねワンウォッシュですね、ほとんど。はい、しかもサイズがいいです、36。ちょっと袖口にね一箇所だけちょっと削れてしまったダメージがありますが、僕が着てジャストサイズです。カバオルねなかなかこういわゆる36とかね8とかいいサイズが少ないです。まあねオーバーサイズ今もちろん流行ってますけど、ちょっとカバオルのオーバーサイズでどうしてもねあのでかくなってしまうので、このサイズ感は最高だと思います。はい、こちら50年代ですね、49,800円に消費税です。はい、ミリタリーパンツいきます。定番ベーカー、最近ね程度のいいベーカーがほんと出なくなりましたね。こちらワンウォッシュだと思います、ミディアムサイズ。はい、こちらにもちゃんとこのねもう紙がバッチリ読めるってことがね、はい、素晴らしいですね。62年。はい、3M サイズ、実数を測るとね32の32、ちょっとレングスは長いですけど、はい、まあこの程度だったらね裾上げされても全然問題ないと思います。いいですね、ベーカーバキバキです。はい、こちら12,800円に消費税です。はい、続いてベトナムのサードタイプ来ました、ノンリップです。はい、これも状態良さそうですね。
文字がはっきり読めます。ミディアムレギュラーのリップ、ミディアムだと僕ちょっとこうね気持ちゆったりになります。レングスも、まあ、ちょうど僕がいいサイズ感ですね、はい、もう程度としても申し分ないと思います。状態いいですね。はい、こちらノンリップで15,800円に消費税です。はい、続いて1本だけデッドストック入れます。はい、わあ素晴らしいですね。このはい、この、紙がねこうやって、いわゆるホッチキス、ちょっと後ろがすみません痛いですけど、これが残ってるということはね、もう完全なデッドですね。はい、 M51 素晴らしいですね。下にも、はい、こちらもあります。まあデッド、ミニタリのねデッドストック好きな方は多分この紙がついてるって素晴らしいんじゃないでしょうか。はい、サイズがですね、こちらが、はい、スモールレギュラー、いいですねサイズも、うん、51もしくは65だと僕スモールサイズ入るんですね。これ僕がちょうどジャストです。はい、デッドストック、こちらで、お安いな、19,800円に消費税です。まあ安いですね。はい、続いてアーミーチノですね。こちら4号カーキです。はい、いいですね。3233表記、まあ綺麗ですね。もう中の状態もいいですし、1952と入ってますね。このプリントもね、これだけしっかり読めるということはそれだけ状態がいいことだと思います。はい、実寸測って3133、ちょっとレングスね長いかなと思うんですが、はい、まあこれもねレングスの方、まあカットされてもいいでしょうし、ちょっとまあダボっと履いてもありかと思います。はい、少しねセンタープリッツの跡がうっすらありますけど、まだまだ綺麗な状態です。こちら4号カーキで15,800円に消費税です。はい、最近大人気ですね、505ブラック、501ブラックもね定番で人気あるんですが、505、はい、そしてこの移動の雰囲気も抜群にいいです。はい、ここがサイズ343に表記、結構いいサイズですね。うん、なんかこの雰囲気かっこいいです。34だとちょっと僕緩いのかな。はい、まあでもレングス32ですけど、まあサイズ感的にはいけるんじゃないでしょうか。やっぱね501ももちろんいいんですけど、505の方が数少ないですねブラックは。はい、こちら、もちろん USA 製です。15,800円に消費税です。はい、続いてラルフローレンのスラックスといいます、コーディロイですね、太胸コーディロイ。はい、まあ、こちらね、あのいわゆる新品の状態です。クラシックフィット、はい、もうね大人のパンツって感じですけれども、あの僕もねちょっと1本今回買うんですけれども、ちょっと久々にねこのちょっと太いパンツ履きたいなと思って、はい、これはネイビーのコーディロイです。サイズがね3330、なかなかねこの30のレングスって、結構いいと思うんですけれども、はい、3330、これ多分僕がねほんとジャストだと思います。僕ぐらいの身長といいますか体格の方、ちょっとこのね太胸のコーディロイもありじゃないでしょうか。はい、新品で9,800円に消費税です。続いて、ブーツ一足、はい、こちらもね定番のレッドウィングなんですけども、ペゴスです。まあ、このねブラウンの定番ですけれども、こちらサイズが8ハーフの EYs、 おそらく日本は DYs までじゃないかなと思います。僕もねレッドウィング何足か持ってます。僕も必ずね YS はできたら E とか 2E とかいうのを探したりして、やっぱ普通に少しワイドワイズです。横幅が広めですね。僕もね結構横幅あるので DYS だとたまに痛くなるんですね。はい、まあ、ちょっと僕話は別ですけど8ハーフの EYS です。はい、こちらソールもね、まだまだ状態的にはいいと思います。久しぶりにねペコス履いてもいいんじゃないでしょうか。こちらユーズドで15,800円に消費税です。はい、続いてヴィンテージのパンツです。黒のねこのストライプワークパンツなんですけれども、デッドストックになります。こちらフラッシャーボタンにもついて、ここの上にもね紙ギリギリ残ってます。3633表記ですね。はい、少しねデッドストックの部分でお尻に焼けと、あと前にもね少し焼けがあるんですけど、まあ逆に雰囲気系と思っていただければ、
はい、こちらもちろん裏をチェックしたんですけども、こちら、はい、スティーフィルのスタンプも押されております。しっかり、はい、サーティーズのね、パンツですね。スティーフィル、もうこの生地のブランドですけども、すごくね、あのちょっと肉厚な生地感です。コットン、はい、まあ、かっこいいですね。サブロックですけど、だからそんなに大きく感じないです。こちらで5万9800円に消費税です、はい、続いてペインターパンツです、モンゴメリーワード、はい、こちら、ジッパーこちらですね、はい、まあ、デニムのペインターなんですけど、これ裏地付きなんですね、はい、裏が赤のナイロンです。70年代ぐらいの、ね、ペインターなんですけれども、はい、こちら実寸3431、いいサイズですね。裏地が、まあ、ウールとかね、あと、まあ、フリースっていう、あのフリースとかネルか、ネル使ってるペインターとかもあるんですけど、この赤のナイロン、まあ、これでもでもね、風通さなかったとか、あったかいと思います。あとね、オレンジステッチも可愛いですね。はい、こちらで9800円に消費税です。はい、続いてマッコンです。正直ね、パッと見こっちから見たら結構ヴィンテージかと思いました。これね、 USA 製の501なんですけど、たまにありますね、こういうなんか真っ黒の生地。はい、サイズがいいですね。ゴールデンサイズ3531。残念ながら赤タブがねちょっと切られてしまってるんですけれども、これねめちゃくちゃ濃いんですね、色は。はい、USA 製なんですけど、これね少し縮んで今3429です。これはぜひね、のり付けして履いていただくとめちゃくちゃいい色になると思います。通常のようにね、やたらと濃いですね。はい、こちら1万5800円に消費税です。続いて、はい、551ZWX ですね。久しぶりですね。はい、グリッパージッパーです。トップボタン、胴ボタンで、はい、後ろパッチはねちょっと欠損しております。はい、もちろん内側は、はい、隠しリベット付きの、前がカッパーなのでおそらくギャラ入りの年代、551ZWX は1961年スタートですね。はい、ギャラ入り、ちょっと大きめなんです、サイズが。はい、実寸がですね3830、ちょっとゆったりしますね。ちょっと40表記かもしれません。少し縮み合い出てるんですけど、はい、ただヒゲといい感じに、あと少しね膝の部分にここリペアがちょっと入っております。当然オリジナルレングスの、はい、耳付きです。少しねかかとの部分ね、あの抜けてるとこシングルステッチで補強が入っております。ただ色の雰囲気抜群にいいですし、後ろのねポケットのアーケードもねイエローステッチで雰囲気抜群にいいです。実寸が3830、ちょっと大きめですけれども、 551ZWX ギャラ入りほとんど出てこないですね。はい、こちら25万8000に消費税です。もう土曜日に入荷にありまして、また新商品がね今回50箱ほど入りました。新商品、まあ徐々にアップもしていきます。もちろんね、遊歩道店の方も、パルコ店の方も、あのフェイクアルファもですね、あの入荷しておりますので、またね週末、お店の方にもご来店ください。よろしくお願いします。